星はいつだって私たちが見上げる夜空で輝いている。たとえ雲で隠されることがあっても、その向こうでは決して消えることなく、まるで希望への道しるべのように光り続ける。さあ、星に手を伸ばして夢に向かって進み続けよう。必ず私たちにも幸せな瞬間が訪れるから。もっと遠くまで羽ばたいていける。輝く星を目指してどこまでも高く自由に。私たちの大きな夢に終わりはないのだ。リーチフォーザスターズエバーラスティング